ちらが深いところにある筋肉の模型です。深層筋と言います。深層筋は主に体を安定させる役割があり、インナーマッスルやスタビリティマッスルとも呼ばれます。ちなみにインナーとは内部、スタビリティとは安定性という意味があります。こちらは顔の筋肉の模型です。顔には深層筋しかなく、上唇を持ち上げる微深虚筋、口を閉じるときに下顎を持ち上げる口筋、おでこの皮膚を動かし表情を変える役割のある前頭筋などがあります。前足には肩を動かして前足を前に出す腹上筋、後ろに動かす大円筋、肘を曲げる上腕筋などがあります。後ろ足には後ろ足を前に動かす方向筋、膝や股関節を動かす大腿四頭筋などがあります。ちなみに後ろ足の深層筋である大腿四頭筋、大腿二頭筋群、半腱腰筋、半膜腰筋を合わせてハムストリングスと呼び、姿勢の維持や歩行に深く関わっていて、私たちもリハビリの授業でよくマッサージをします。